はい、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 痛い。はい、お疲れ様です。今回もハードオフのジャンクコーナーでたくさんジャンク品を漁ってきましたので、一個一個紹介していきたいと思います。で、今回漁ってきたジャンク品は、こちらだ！はい、ということで、一個一個紹介していきたいと思います。はい、ということで、今回紹介するジャンク品の一発目は、パー！はい、ゲームキューブのコントローラーで、ここが、もう、取れてるやつですね。550円でした。ちなみに、初期、後期型ですね。ボッテンついてるんで。ゲームキューブコントローラーです。次、ドン！はい、セガのクリアブラックっていうのかなのコントローラーが、これがですね、550円でした。綺麗ですね、だいぶ。状態も良さそう。動きそう、普通に。もうこの色って珍しい。初めて見たなぁ。ということで買ってきました。次、はい、ドン！はい、ゲームボーイカラー。880円で、チェック時ゲームできましたが、液晶傷だらけ。途中でゲーム止まるときがありますと。スタートか、B ボタン反応なし。多分ね、これは、あれだよね。ちょっといじってる感じなのかなぁ。こういうボタンじゃないもんね。デフォルトって確か。こんなボタンだっけ？まあまあでも、まあ、ゲームはできるということで、880円。これね、安い。で、買ってきました。次、はい、ドーン！はい、プレイステーション3。で、型番が、これですね。CCH4000B。買ってきました。プレイステーション3。初めてですね。で、こいつの状態に関して、ましては、どんな状態かというと、チェック時起動はしたっぽいんですけど、まあ、ディスク回らないため読み込みができないみたいです。ただ、中ハードディスク入ってる。で、これが2200円でした。めっちゃ安いっすね。2200円。だいたいなんか初期型でも3000円とかね。ハードディスク抜いてて3000円とかする中で、まあ、全部ついて2000円は安いかなって感じで買ってきました。はい、これ PS1 のモニター付きですね。モニター付きのジャンクは初めて。これ5500円で、状態としてはまあ、コントローラーとケーブルは付いてるんだけど、電源ケーブルがないため、なんか動作未確認みたいです。で、起動するかどうかは分かんないかなって感じで、5500円。まあ、うん、そうだな。多分ね、代用するケーブルは探せばあると思うんで、で、あんまなんか状態悪くなさそうなんで、まあ起動するとしようということで買ってきました。次、ボーン！はい、64の拡張パックですね。これがなんと1100円、1個。安っ。いや、実は、まあ、探しててずっとジャンクで、で、なか、まあ、これね、ジャンクコーナーという普通のなんか、動作品コーナーで、この値段で売ってまして、64の拡張パックってめちゃめちゃ高いんですね。で、まあ、どこ行ってもなかなかね、そう、いいぐらいの値段でなくて、過去に1回ね、ほんと同じぐらいの値段であったけど、買うの忘れとって、翌日買いに行ったらもうなかった、みたいな。で、今回、ね、見つけて買ってきました。5000円はね、相当安いと思います。次！はい！今回、鳥を飾るジャンク品は、ドーン！こいつだ！ PC エンジン GT! はい。いや、最初にね、見つけた時、なんだろうこれと思って。PC エンジン、ね、いろいろあるけど、GT を初めて見たなぁと思ってね。これがですよ。なんとなんと、これ状態はまあめちゃめちゃちょっと悪いんですけど、ですね、これに関しては、どうだっけな、なんだっけ。あ、電源はね、これ入るみたいなんですよ。で、まあ、液晶がちょっと割れているっていうのと、まあ、なんか、その他はゲームの読み込みとかは未チェックらしいです。で、
アダプターのこれね、ここがちょっと痛みがあると、まあ、かなり痛みがあるなって感じでも、アダプターもついて、これがなんと5500円でした。で、そうですね、5500円って安いかって聞かれると、これめっちゃ安いんですよ。これはね、多分相当レアっぽい。なんか普通の中古で状態いいやつが Amazon とかで5万円とかで売られてたんで、まあなかなか、多分僕も初めて見たんでね、ジャンクでフィッシュエンジン GT 自体が。だから、ね、今回買ってきました。まあ本当これびっくりした。はい、ということで今回ですね、結構ねレアなやつが今回たくさん買えたんでね、でも普段ジャンクで今まで漁ったことないようなやつがバッと買えたんで、よかったかなという感じでございました。はい、ということで、またですね、こうやってジャンク品いろいろ漁ってきまして、一個一個紹介していきたいと思いますので、よかったらぜひ見てください。ということで今回は以上です。ありがとうございました。バイバイ。